皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画では、去年あたりから注目されている中央銀行デジタル通貨 CBDC が私たちの未来にどんな影響を及ぼす可能性があるかについて触れていきたいと思います。すでに知っている、理解している方もいるかと思いますが、まだ CBDC という名称を見聞きしたことはあるが、詳細についてよくわからない人も一定数いるのではないでしょうか。ある程度情報が整った今言えることは、中央銀行デジタル通貨の導入は秒読み段階に入ったということだと思います。これは日本銀行が主導し、3段階に分けられ実証実験などが進められているのですが、すでに2022年4月に第2段階に入っています。まだ詳細について知らない方にとっては、お札が消え電子マネーのように携帯電話のアプリから支払いなどできて便利だなんて認識かもしれませんが、とんでもない間違いをしています。一方で2024年からは新札発行ということも行われますが、 CBDC が導入されるというのになぜまた新札発行をするのかと疑問に思わないでしょうか。そのようなことから政府による怪しい政策について、巷では預金封鎖が行われるとか、財産税で高額な税金がかかるなどと噂されているという状況です。ということで今回の動画では、1、中央銀行デジタル通貨とは、2、私たちの生活に起きる変化とは、3、他国で起きていること、4、日本の近未来はこうなるという流れで話を進めていきたいと思います。2023年という年は試練の年になると言われて始まり、実際に経済的弱者が水道光熱費によって生活が困窮し、その影響は中級階層と呼ばれる人たちにも影響を及ぼし始めています。秋には政府による電気、ガス、ガソリン代金への補助事業は終わり、一気に生活コストが上がることになります。それは企業も同じことになるわけですが、そんな中、大増税も計画されているという流れに違和感を感じている人たちがどれだけいるのでしょうか。あと2年、3年で私たちが直面しなければならない現実にどう向き合うかの考察にお役に立てると思います。ぜひ最後までご視聴ください。このチャンネルでは、自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしてこの動画に共感できましたら拡散の協力をお願いします。さて、中央銀行デジタル通貨 CBDC というのは何かと言いますと、その定義は3つありまして、デジタル化されていること、現在の紙幣がデジタル化されているということになります。円などの法定通貨建てであること、これは世界中の国の政府が発行することになります。中央銀行の債務として発行されること、現在の貨幣と同じ概念です。ということで、次に電子マネー、仮想通貨との違い、CBDC のメリットについてさらっと紹介しておきます。早く本題に入りたいのですが、この部分は本題についての理解を深めるためには必要なので、しばしお付き合いください。まずこの表を見れば一目瞭然なのですが、電子マネーとの違いは発行主体の違いです。電子マネーは民間企業が発行できるものになりますが、誰でも発行できるものではなく、金融庁がさまざまな法律によって規制しています。電子マネーを発行できる企業というのは、ざっくり言うと数億円の供託金を入れなければ発行できないので、資本力のある大企業しか発行できないものです。一方でビットコインに代表される暗号資産、仮想通貨というのは独自通貨であり、企業や個人が発行できるものとなります。そこにも各種法律はありますが、詳細は割愛します。CBDC は発行元が国家であり、中央銀行ということで法定通貨と呼ばれるものになるので、現在の貨幣がデジタル化したものと言ってもいいと思います。続いて CBDC 導入のメリットは、決済システムの効率化。これについてはすでに電子マネーなどで体感できているものなので問題ないでしょう。コスト削減。これは紙幣を印刷するコストのことを言っているのですが、毎年新札の印刷にかかるコストについては財務省の資料に記載されているので紹介しておくと、令和3年度でなんと約180億円の予算が計上されています。この部分がデジタルになることで減る部分だと思います。もちろん新たにかかるシステムなどの管理費用というものは発生するでしょう。デジタル環境への適応。これはキャッシュレス化が急極に進むことで起きる問題の対処だと思われますが、スウェーデンでは現金支払いを拒否する店舗が一般的であり、その場合に対応するために中央銀行発行のデジタル通貨が必要となるということです。マネーロンダリングや脱税の防止。これについてはビットコインで有名になったブロックチェーン技術を使いますので、
まるでお金に名前が書いてあるかの状況になることから、お金の動きを全て後追いできるという意味で不正防止ができるということになります。金融包摂の促進、これは日本においてはあまり一般的ではないと思いますが、他国では銀行口座を持つことができない人たちが意外に多く、しかし携帯電話は持っているという状況なので、アプリにて管理ができるデジタル通貨の導入は大多数の人たちに通貨を使用する機会が与えられるということになります。現在の金融システムにアクセスできるということは全面的にメリットであるかという問題は置いておくと以上の通りとなります。メリットの次はデメリットとなりますが、それよりも私たちに起きる脅威について触れていきたいと思います。ここまで聞いてきてどのように感じましたでしょうか。そうです。表向きは非常に理にかなった素晴らしいシステムだと思いがちです。ところが、これは科学技術と同じで光と影がしっかりとあります。原子力という技術も平和利用するなら素晴らしいものですが、使い方によっては兵器となり大量の人の命が犠牲になりますよね。この CBDC も同じです。世界平和を謳っている国々がその裏で核兵器の増強を進めているという現実があるように、CBDC の導入を手放しに喜んでいる場合ではありません。日本においても国家、政府が憲法に定められているように、国家の主権は私たち国民にあるという基本を守ってくれれば特に問題はないわけですが、実際起きていることは違うことが大問題となっていますし、この動画の趣旨でもあります。では私たちに何が起きてくるでしょうか。まず大前提に今の政府による政策の多くは決して国民の幸福につながっていませんよね。物価高で困窮している国民が増え続けているという状況で不平等の象徴である消費税を上げようとしています。全く理にかなっていませんよね。その政府がこのデジタル技術を使って何を目論んでいるのかということが重要となります。これは考えてみたらわかるのですが、例えば民間企業の場合、電気料金を滞納したらどうなるかというと、電気の供給を止めてきますよね。つまり払うべきものを払わなければ電気というインフラサービスを止めるということになります。では、国の制度である年金を支払っていない人が、民間の生命保険会社が提供する個人年金に加入している場合、どうなるかご存知でしょうか。政府は民間企業の個人年金を差し押さえることをしています。これは私の知り合いがそのような目に遭っているので間違いありません。そうならなければわからない国家権力の恐ろしいところです。もちろん国民の義務を果たさなければならないことは間違いありませんが、政府が決めたことに従わないとどうなるかの一例であり、管理規制が技術的に可能であるところがポイントです。その延長線上にこの CBDC の運用があります。つまり CBDC 導入によって政府の意にそぐわない行為、発言に対して個人資産を差し止め、差し押さえることができますし、サービスを受けることも困難となります。実質的拘束力を持てるということです。間違いなく携帯電話との紐付けもされるので、どこにいるかの位置情報も把握されることになります。ですからもし政府の意にそぐわない行為をした場合には、電車も乗れませんし、公共施設の利用も制限されるでしょう。当然支払いもできなければ、資産の差し押さえ、凍結もできてしまいます。考えすぎだと思いますでしょうか。まさか政府が個人の自由が保障されている日本でそんなことしないでしょうと言うかもしれません。確かにまともに考えるならその通りです。では NHK の受信料についてはどうでしょうか。引き合いとして持ち出すには適切かどうかは分かりませんが、私はテレビを一切見ないのでテレビ自体がありません。ところが今はカーナビや携帯電話を持っていてワンセグ放送の受信機能を持っていたら受信料が発生するということを言い始めています。さらに2023年4月から受信料未払い者には3倍の料金が請求できるようになりました。これってまともなことでしょうか。私は車からナビを取り外しました。時代は激変しており、今や見る人が価値があるものならお金を払って見るというのが一般的になっています。技術的にも料金を払った人のみが NHK を見ることができるということは可能ですよね。そんなことすら政治家は変えることができない国に住んでいるという事実は認識しなければなりません。国家権力の恐ろしさは反社会勢力以上に恐ろしいものだと思います。さらに言いますと、食糧危機に乗じてこのデジタル技術も悪用される可能性もあります。2022年に東京都が低所得者支援対策として住民税非課税世帯174万世帯に対してお米25キロの現物支給を実施しました。なぜ現金ではなくお米なのかという疑問もありましたが、これは戦後に行われた食料配給制度と同じではないかということを思いました。当時配給通帳というものがあり、当然紙ベースで管理されていたのですが、
今の時代に行うのなら携帯電話で利用できるアプリとなるでしょう。その際に食料配給を希望したいのであれば、お注射の実施が条件となるということは大いにあり得ることではないでしょうか。食料配給など起きるのかというと、条件が揃えば起きると思います。例えば戦争によって物資不足になったとか、新たな流行り病の蔓延によって外出禁止命令が出たとか、天候不順による農作物の不作から食料危機が起きるなど十分考えられます。ちなみにこの CBDC についてはやっぱり世界経済フォーラムが絡んできています。つまりかなり高い確率でろくでもない計画の一環であると考えてよいでしょう。もともと現在の中央銀行システムというのはほぼ詐欺です。これらについての詳細は割愛しますが、世の中の大多数の人に借金を負わせて、一部の人間にだけその利益が集まるように仕組まれたデタラメなシステムであることは随分前から分かっており、それを是正しようとした多くの人たちはこの世から消されました。あまりはっきり言うことはできませんが、そういう黒歴史が満載です。一方でこのデタラメな金融システムに終止符を打とうという動きがアメリカで起きています。なんと2023年5月にアメリカのテキサス州で金と銀によって 100% 裏打ちされた貨幣の発行をするという法案が可決されたのです。現在のように中央銀行が紙幣の発行権を持っており、しかもそれは俯瞰紙幣といって紙くずにもなってしまうというシステムではなく、価値が保証されたシステムへの回帰となる画期的なものです。実はその流れは水面下から表面化してきており、今強引ともいえる CBDC への移行はグローバリストたちの最後のあがき、最後の詐欺行為とも呼ばれているのです。では私たちはどのように対処していけばよいのでしょうか。はっきり言って今のままではなすすべなしかもしれません。まず CBDC というものが運用されたら、半ば強引に増税や新しい税金が施行され、合法的に財産を没収できるようになります。その前段階としての2024年の新札発行だと思います。やはり歴史は繰り返されるということでしょう。日本国民が保有する預金額は2007兆円とも言われています。その一部がタンス預金であるわけで、そのあぶり出しに新札発行という常套手段を用いるのでしょう。でなければ CBDC というデジタル化を進める一方で新札発行だなんておかしすぎだと思います。一度 CBDC というシステムが運用され始めたら何でもありになるでしょう。本当に知れば知るほど恐ろしいことですよね。そんな国家権力に抗う方法はないのかというと、よりベターな方法と言えるのは金、銀、プラチナなどの現物資産となるでしょうか。それも結局購入時に政府は把握していますし、いつかは貨幣に変換して使うことになると思うのですが、その際にはしっかり監視の網にかかることになると思います。そうなった時に申告漏れとなり莫大な追徴課税がかかるかもしれません。ちなみに世界経済フォーラムでは2030年までに人々は何も所有しない、物品は無料であるか、あるいは国から貸与されなければならないと言っています。つまり私有財産は禁止するということです。ですから視聴者の皆さんの資産というのはこのままでは合法的に没収となることでしょう。まだまだ伝えたい内容はあるのですが、またの機会にいたします。いかがだったでしょうか。 CBDC についてどのようなものか伝わったでしょうか。やはりわずか15分前後で全てを網羅するには無理がありますので、保管する動画を作成しようと思います。 NHK の受信料のデタラメさすらも止められない今の政治に、世界規模で起きている詐欺行為を止められるのかという疑問が湧き上がるとともに、失望にも似た感覚に襲われていると思いますが、今私たちにできることは知ることと、身近な人に情報をシェアしていくことかなと思っています。もちろん政治への関心を高めなければ、まともな行動をとって頑張っている政治家も確かにいますので、世論を作って彼らを後押ししなければこのままでは取り返しがつかないことになると思います。実は世界ではこの反グローバリズムという動きも活発になってきていますので、おかしいことをおかしいと言えるという当たり前の感覚を持った人たちとのつながりというものは必要になってきていると強く感じています。私ができることはこうして動画を作成し情報を発信することだと思いますので、引き続き応援よろしくお願いいたします。またこの情報に対しての情報や感想がございましたら、ぜひコメント欄への書き込みをよろしくお願いします。長い時間お付き合いありがとうございました。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。またよろしかったらこの動画のシェアをお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。
好奇心 TV でした。